こんにちは、月島です。DTM のミックス作業において欠かすことのできないダイナミクス系エフェクトのコンプレッサーについてこれから何回かの動画に分けて考えていきたいと思います。内容は私自身の復習と整理を兼ねて初心者向けです。第1回目の今回はコンプレッサーを使う理由と使用した時の効果や音の変化について見ていきたいと思います。目次です。コンプレッサーを使う理由、コンプレッサーの効果と音の変化、最後にまとめと次回予告です。コンプレッサーは録音した音の大きいところを圧縮するエフェクターです。基本的に音源を聞きやすくするために使用するためのものですが、コンプレッサーを使用するとなぜ音が聞きやすくなるのか順番に見ていきます。1、音の大きいところを圧縮する。2、圧縮すると音の大きいところと小さいところとの音量差が少なくなる。3、音量差が少なくなると結果的に音が滑らかになり聞きやすくなる。以上の流れになります。また、コンプレッサーを使用する理由がもう一つあります。楽曲のミックス作業が進んでたくさんの音をまとめたいときに各トラックでコンプレッサーを適切にかけておかないと最終段階、マスタリングなどで音量調整などがうまくいかなくなる場合があります。コンプレッサーを使う理由をまとめます。1、音に安定感をもたらし聞きやすくする。2、ミックス時に音量調節を円滑にする。以上の理由があり、コンプレッサーを使用すると考えて差し支えないと思います。今回は検証用にドラムのハイハットの音源を用意しました。普通の演奏ではないような音の強弱をあえてつけています。まずは何もしない状態の音源を再生します。ヘッドホン推奨です。今回はハイハット用プリセットの HH ロックを使用します。それではコンプレッサーをかけて再生します。音を聞いてみた感じはほとんど変化はないように感じますが、ゲインリダクションメーターを見てみるとマイナス 3.57dB と表示されています。これは音の一番大きい部分を 3.57dB 圧縮していることを表しています。ここで重要なことですが、コンプレッサーを使用する際はゲインリダクションメーターを忘れずにチェックするようにしてください。ほぼ全てのコンプレッサーに装備されていて、どのくらい音を圧縮しているのか目で確認することができます。例えば、このようにメーターが全く動かない場合は音が圧縮されていません。また、基準は人それぞれになりますが、10から15dB を超えてたくさんメーターが動いている場合はかけすぎというような状態になります。次はコンプレッサーの音の変化を体験するためにもう少し強くかけてみたいと思います。コンプレッサーを強くかけるにはスレッショルドという値を操作します。このつまみを操作するとグラフの形も変化しますので注目してください。マイナス 30dB にしました。グラフの右側の部分も先ほどより低い表示に変化しました。ここの部分を蓋とイメージすると、さっきより蓋の位置が低くなって強くコンプレッションするという感じが想像できます。
この状態で再生します。ゲインリダクションメーターの表示がマイナス 8.93 デシベルになり、先ほどより強く音が圧縮されています。バイパスの音と比べてみます。iHat の大きい部分と小さい部分の差が少なくなり、だいぶ音の変化を体験できたと思います。次はさらにスレッショルドを下げてマイナス45デシベルにしました。グラフの右側の部分も先ほどよりさらに低くなりました。この状態で再生します。ゲインリダクションメーターの表示がマイナス 18.93 デシベルになり、かなりコンプレッションされています。バイパスの音と比べてみたいと思います。コンプレッサーは強くかけすぎると音が歪んできて嫌な感じの音になってくるのですが、今回用意した音はこのくらいが音量差が少なくなり聞きやすくなった感じがします。要因としてスタジオ1のコンプレッサーが優秀ということもあると思います。もっと強い変化をさせてみたいので、スレッショルドはマイナス45デシベルのままですが、アタック、リリース、レシオ、2の設定を変更してみました。再生します。このような音になります。バイパスの音と比較してみたいと思います。このような違いがあります。検証した4つの波形を並べてみると、音の変化が視覚的にも確認できます。これらの波形を確認しながらもう一度再生してみます。
かなり大げさなセッティングもしてみましたが、これらの比較でコンプレッサーによる音の変化と効果を体験できたのではないかと思います。コンプレッサーをかけていないようにかけるというのが理想のテクニックだと私は考えています。逆に表現として強くかけるというケースもあります。そしてコンプレッサーというエフェクトは強くかけた場合は別として音の変化が分かりづらく、使いこなすには経験と慣れが必要です。正直に言って私も毎回手探りで設定をしています。また一括りにコンプレッサーといってもヴィンテージ系のものもあり、さらにその中にもタイプの違いが存在して、とにかく奥が深いエフェクターです。月島音楽堂では以前にプリセットを利用して3ステップでコンプレッサーをかける方法という動画も公開しています。こちらも合わせて見ていただくとよりコンプレッサーの理解が深まると思います。次回はコンプレッサーというエフェクターの基本的なパラメーターの役割と操作方法について見ていきたいと思います。また次回の動画も見ていただけたら嬉しいです。それでは最後までご視聴ありがとうございました。